まはなんて優しい子なの。マッサージしてあげるのパパも。パパよかったね。マッサージだよ。みんなにマッサージしてもらってるね。今日のマッサージいらないね。明日母さんがするわ。今日はカカにしてもらい。もみ殻ガシャガシャ終わった？楽しかった？優しいね。コーヒー入った。あ、また入るんや。これ永遠に続くループだね。2人でラブラブしといて。にゃーいっぱい飛んできた。面白い。どうしました？どうしました？何それ？激しすぎて。わし
シャバシャしてマッサージとバシャバシャしてマッサージ。面白いカカ。あ、またマッサージ。まあ素敵。おひー、幸せ者。みんなに愛されてる。おひー、愛されてるね。みんなから愛されてるよ。おひーはカカも大好き。みんなかわいいの。おひーは愛されてる。くっちゃんうんちするけど愛されてるね。うんうん。マッサージですよ。ちょっと嫌がるから。ほぐしとかんとな。オイルの方がいいですか？あ、カカあんまり激しくやったらあかんで。優しく優しくするんやで。あ、もう嫌って。今日もうマッサージ十分いらないって。3分間ぐらいでいいんで。これ永遠に続きますわ。おひ愛されてるということでちょっともういい加減やめてねって。カカちょっとやめてあげてな。ここおひのお部屋だよ。